私がちょっと心配です。こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。キラーファンタジー始めていきましょう。前回引き続きメインクエストやっていくわけですが、まずはその前に図書館キャラシナリオアーハピの花子です。花子シングル、いやいつも大凶。悲しい。ありがとう。大丈夫かランプ。はい、なかなか外に出るのだけでも大変みたいで。第1部20節ようやく半分ちょっと行きました。難しいが力押しするしかない。起動しましょう。皆様そろそろ出発。もうそこでやります。突然だとそうはいかないけどな。ん？なめ物理？物理。クリアゲージを探してんのか。そうか、そのクリアゲージに女神が捕まってんだ。
本当に攻撃だったらあのすぐ強いよな。くらえです。この守りもしっかりしなきゃ。あと閉まっちゃう。まだ俺。痛いですよ。手で使えない特殊攻撃があるのか。ダメなんだ、スキルも使えないなんだ。やばいな。これ彼女もダメなの？いや彼女は使えるのか。決めよう。決める。決められないけど。了解した。まずは在庫を取り寄せ。そんなに削ることはできるだろう。シャバとケーキスタンド。準備。あとで提供するだけ。これはどうしたものか。お、全滅させられた。みんなのおかげ。ここがすごい大事だな。攻撃型です。九条カレン、なんだ俺、憑依するのか。うん、それがどこなのか。お広間。チアがラスボスとか。神社か。誰？ののか。確かに。そう見える。ボス戦かな、これ。本気で来い。あ、ボス戦だ。回していくぜ。強い。残念、引いてもらおう。その者の魔を断ち切って信ぜよう。これが修行の成果。九条カレン、これでどうにかなるぜ。なんか削れるのか、ランプは。どうかな、効いたかな。強い。私はもう、まりませんよ。何これ、瞬殺じゃん。やる勝利のポーズです。
いいですね、ランプが何々デースがやっちゃう、ランプがデバフして何々デースが下げちゃう、アリスだったっけ、戦ったんじゃないの？ってことはさらに変身を残しているのか。そうですね、本当にあれは運よく倒せたんだ。そうだ、カレンだ、九条カレン、もう一度カレンに頼みましょう。守るものがあるやつは強いぜ。正面と敵かねえな。正々堂々勝負ぜ。これが修行の成果。で、これですね。大丈夫です。結構食らってんな。私はもうそんなに強いわ、このつまらぬものを切ってしまったぜよ。レベル100カレンのおかげで神社が瞬殺です。ごめんなさい。結構相性っていうのもありますね。理由あるだろうな。何回も戦わなあかんかもね。俺も。今度は何だ？ん？そうなんだ。ここで裏メロ町とお別れ。
全体は3分の2ぐらいじゃないかなと思います。ん、フェンネルだ。通路に待機してたんだ。アルシーバー近いのかもしれない。いや、今度はちゃんと戦うんだ。難しい。まあ当然知能だろうな、やはり。それでは行ってまいります。参りますわ。強い、なかなか強い。ここは任せてください。守り抜くことが私の役目。知能登場。お手柔らかにお願いしたいです。仕方のないココアさんです。厄介ですね。なんとダメージを与える。どうかな、まだデバフし守り抜くことが私の役目。チャージアップ、ちょっと早く倒さないとな。正面突破できましょう。守るべきものです。大根竜巻か。受けてください。見えないです。勝ててよかったです。受ける余裕はないな。ダメージ食らわないことが大事だ。隙を与えてはいけません。ん？アルシームもう出てくんのか。そうだ、気がつけばもう27節なんですね。ユノってどうなんだろう。行ってみよう。さあ参りましょう。知能でもいいけどな。これ全員七賢者倒したのか。障害はこの手で排除。いきなりバトルするのか。まあ金縛りは効かないだろうな。気合を入れて、いざ。この手で排除する。見せないと。敵全体。私の力でみんなを助ける。どうかな、聞いたかな。邪魔をするな。強い、瀕死になる。思い出を魔法に変えて。やってくれるな。なかなか強い。
どうやって回復するんだったっけ。私たちで頑張ろう。せーの。おとなしくしていろ。コロクイチェンジ。必ず勝つ。回収一撃。全然打たないとな。これは封じ込められた。一気稼いやってくれるな。私たちで頑張ろう。せーの、いきまーす。かなりの使い回復した方が良かったかな。私がやらなきゃ。お客は足が速いから。防御力も上がった。これ必須かもね。思い上がるな。あ、そんなにダメージ食らってない。これは攻撃は最大の防御。攻撃力落ちた。やってくれるな。生涯はこの手で排除する。邪魔をするな。まだまだ痛い。必死になって全滅した。悔しいな。さあ今のうちに。まずいな。何か起こった。当たってください。するな。おとなしくしている。何しか持って。これはやばい。何するんですか。ちょっとだけ痛いのをお見舞いしますよ。甘い。何するんですか。厳しいな。本気の力見せてやるで。攻め続けるしかないんだ。できます。あずにゃん。思い上がるな。何が思い上がりだ。思い上がるな。お願いします。終わりだ。当然これで終わりさせない。気合を入れていざ。私はあなたに。どうかな。聞いたかな。手加減しませんよ。ここまで返したが。やった、勝ちましたよ。一回全滅してるぐらいだから、これまでとは違う強さがあるな。まあランプを軸に攻めるのはいいかもね。取れた。そうなの？やったのか。余計なことをするなって言いそう。頑張った。そうか。接点なかったんだ。ラスボスかな、ソラが。おしめ様抱っこかな。
孫さん終わりが近づいてる？誰？それを見てしまったわけだ、ランプは。30節。回想シーンですね、これ。まあ無理だろうな。金書に手を染めそう。オーダー。ここで金器を犯すのか。おい。確かに。
なるほど。10分超えてるな。ちょっとここ、30節だいぶ実は進んでるんで、20節かな、ここまでにしましょうか。86% ですよね。次回時間に回しましょう。ありがとうです。とても助かりました。ミストキーの10ってなんだ。召喚。あとはマックスもやりたいんだけど、これですね。第2部限定ピックアップ召喚。第2部ってことはね、もうちょっとネタバレになるかな。新たな出会いを。ちょっとダメっぽいな。8音以上。8音の、渋谷池谷のの、ステア魔法。次回も頑張ります。またいつでも来てくださいね。あ、受けたいものが覚醒。まあいいのも覚醒ですが。おはようございます。今日も頑張りましょう。こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。キラーファンタジア始めていきましょう。今回は第1部最終回ですね。封印されし女神。すでに、最終章も、86% 進んでおります。残り6つぐらいかな。やっていきましょう。なんと、お前消えるのか、女神様消えるのかか。
なんだろう、32センチ。終わったんだ。晴天が空を救う。お、これ全部クリアなんですね。お、なんか来た。よろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。今まで遊んだキラーファンタジアを記録、プレイリストに載せております。 URL説明欄にアドレス記載します。ぜひご覧ください。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。次回第1部最終回になると思います。 ぜひ見てください。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画で行こうでした。